低カロリー簡単生チョコケーキ。作り方。板チョコを割っていく。電子レンジで1分温めていく。溶けたところに卵を1個入れていく。そしてここに温めた牛乳も入れていく。これをよくかき混ぜる。容器にかき混ぜ終わったやつを流し込んでいく。そしたらこれをレンジで温めていく。600ワットで1分温めてきたのがこちら。これを盛り付けていく。ここにココアパウダーを振って、お好みで生クリームをのせてあげる。いただきます。